さてと、新作のエビルアイの情報が出てるか確認しないと。ま、超絶シリーズに入ったからそのうち出るでしょ。私、エビルアイが大好きだから、だからトミーも空気を読んで発売してくれるよね。わ、なんで新作のエビルアイの情報がないの？私、ずっと待ってたんだよ。ゴッドシリーズに出なかった時は泣き寝入りしてたんだよ。また泣き寝入りしないといけないの。エビルアイの同期のカオスとトライデントはゴッド化して、使うキャラもアニメに出たのに、エビルアイだけずっとレアキャラとして生きてかないとダメなの。勘弁してくださいよー。ミノボロスくんと同じじゃないですか、やだー。いや、待てよ。なかったら作ればいいじゃないか。かの札幌ビールの会社が、ないなら作れ的な CM 出してたじゃん。家でも、物でも、子供でも、自分から積極的に作らないとダメだよね。それじゃあ、材料買って魔改造しよっと。これが私の思い描く新型のエビルアイ。名前はタルタロスです。なんでエビルアイじゃないっかって、それはエビルアイの後継機として作成したからです。ある人に、タルタルソースと言われたため、略して小倉三十郎と名付けます。そんなことはどうでもいいので、適当に説明します。一チートエビルアイと比べてもこの大きさです。まず、一番目立つ、このアルミの壁で相手の攻撃を受け流します。綺麗な円ではなので多少引っかかりがあります。続いて、アルミの内側にあるこのブニョブニョは、アルファゲルです。これにより、外部からの攻撃を吸収します。おかげでゲルトガが2本犠牲となりました。ものづくりに犠牲は必要です。次にこの変な金属。これはペンにあるクリップのパーツです。これにより、衝撃吸収、衝撃の跳ね返しができます。もちろんサラサが3本犠牲になりました。ちゃんとこれらのシャーペン、ボールペンはまた使用します。3個の輪は飾りです。ただ重さを増したかったからです。ロックは元の1シートエビルアイのものなので、ゆるゆるのガバガバです。組み合わせは1シートエビルアイのデフォルトと言われている、グラビティ・アトミックです。多分、圧倒的な持久力と衝撃吸収で、相手を圧倒できるかもしれません。ではバトルしましょう。我が家でアタックタイプの最高峰と名高いアマテリオス、セブンメテオ、アサルトと、ウイニングアルキリー、エイトボルテックス、ハンターとやります。かなりガチガチのアタック改造なので、リアルバーストされる可能性もあります。第1回戦目はアマテリオスと寄ります。おう、地球で勝ちましたね。もう一回戦わせます。
2対0でタルタロスに勝ちです。次はウイニングアルキリーです。まずは1ポイントをタルタロスが取りました。2回戦目で勝てばタルタロスの勝ちです。吸収勝ちです。完璧に相手の回転を吸収してました。よってタルタロスの全勝でした。相手の回転を吸収してたため、大きなダメージもなく、持久勝ちしてましたね。よって今日はここで終わりです。なかなかの強さでしたね。また補強したりするので続きが気になる方はぜひチャンネル登録してください。ではまたお会いしましょう。